声なき声不可思議、その時風揺らめきもがいていた、背中を押す。越えたい壁グラビティ、その時羽きらめきもうカフカは次元変換トランスフォーミー。加速していこう、別のリアルへ、誰も遮ることなく、何も恐れるものない進化へ、標識のない領域の中へ行こう、不可能を可能に変えてこう。目の前の世界線を追い越して見えない光に導かれ、ベクトルを変えてゆけ。果てない瞬間、命ごとレベル上げてまっすぐに走れ、奇跡。声なき声とどろき、彼方の空ひらめき、あの魂私を押す。越えてた壁、その時あまたのほらどよめき、もう新たな宇宙道なるゴールへ